これどこまで音入ってんのかちょっと心配。マジで。なんか、生理現象。なんかこの首がパキってなる音とか、って音とか、ちょっとなんか割れてたらどうしようかなって思っちゃうけど。咳払いどう？とりあえず。大丈夫？大丈夫か？